この展覧会は東京都庭園美術館で開催されるもので、1月30日から4月11日までの開催となっています。株式会社武雄が所蔵する、ポスターコレクションから130点を選出して構成したものとなります。1920年代から1990年代までのポスターとなっていまして、1920年代に勃興したですね、ヨーロッパで勃興した構成的ポスター、構成主義の潮流を組むポスターとなっています。タイトルとして図像と文字の風景とありますが、展示するポスターはですね、ポスターというのは皆さん頭に思い描くと、大抵の場合絵と字が一緒になっているかと思いますが、ポスターを展覧会するということで、タイトルに図像と文字の風景というふうに入っています。そしてビジュアルコミュニケーションは可能かということがさらにサブタイトルとしてついていますが、この展覧会を通じてですね、1920年代から90年代までにかけて構成的ポスターと呼ばれる潮流の中で、どのようなビジュアルコミュニケーションに対する挑戦があったのかということを見ていくと、そういった展覧会になっています。展覧会会場に入ると、最初にこの目に飛び込んでくるのがこちらのポスターになります。このポスターはヨゼフ・ミューラー・ブロックマンというスイスのグラフィックデザイナーが、デザインした、音楽会ポスターです。ご覧の通り、こちらには一切のこの具象がありません。幾何学的な円弧が同心円状にこの重なっている、折り重なっているというデザインになっていますが、幾何形態を利用してですね、音楽の持つリズムだとか響きを表現したものになっていると。で、今回この展覧会がこの大きく取り上げるのはこういったポスターです。こういった幾何学的な継承と、それから、こちらで使われている文字ですね、この文字よく見るとですね、いわゆるローマン体というようなセリフと呼ばれるこのひげがついていない等幅の線によって作られた文字になっていますが、この幾何学的な形を持つこういったものを三セリフ体というんですけども、三セリフ体とそれから幾何学的なフォルムを画面上で組み合わせてポスターの主題を表現すると、そういったものが本展で大きく取り上げるポスターになります。こういった表現を構成的と言います。こちらのヨゼフ・ミューラー・ブロックマンのポスターから目を転じると、あちらにもう一点ポスターが、見えます。こちらのポスターは同じ構成的なポスター、構成的なデザインをするということで広く知られているリハルト・パウル・ローゼと、こちらもスイス人ですけれども、スイス人のデザイナーによる、ポスターです。先ほどこの構成的ポスターの特徴として幾何学的な形態を組み合わせているということを伝えましたけれども、共通してもう一つ言えるのはですね、非常に形に対するこの感覚が非常に鋭いということですね。先ほどの、ポスターは、幾何学的な抽象形態を組み合わせていましたが、こちらは楽器展ですね、楽器の展覧会を告知するポスターなんですけれども、これチューバのようなこの楽器が画面上に大きく据えられていますが、この楽器の形態が最もよく見えるフォルムから全く虚飾することなしに堂々と掲示されています。それがこのポスターのこの四角い矩形性のこの矩形の画面の中で、矩形のこの枠というかですね、このポスターそのものの形と響き合うようにレイアウトされている。例えばこれ少し右側にレイアウトされていますけれども、それによってこの余白、出来上がる余白ですね、そこに変化が生まれることで、何らかのこの何ですかね、美的な感覚を刺激するようにできていると。でさらに、先ほど、指摘しましたけど、同じように、三セリフ体が使われています。こういった形に対するこの鋭敏な感性、そして、それをこの三セリフ書体と組み合わせるということが、もう一つの特徴として、言えるかと思います。この枝のポスター今2点しか見ていませんけれども、非常にこの画面がシンプルだと思います。そういったミニマルな表現性というものも、構成的ポスターを特徴づける一つの特徴かと言えると思います。ではこのまま、奥に進んでみます。先ほど見たバナーがこちらありますが、この展覧会会場に入って最初に見える大広間にはですね、4点のポスターが掲示されていまして、こちらは、ハンス・ノイブルクによる、展覧会の告知ポスターになっています。ダダ展ですね。で、あちらに見えるのがカルロ・ビワレリ、同じくスイス人ですけれどもによる、スキー場、グロスバーグスキー場の、観光ポスターになっています。で、このポスター4点をこの最初の広間に、
掲示したのはですね、実は、意図がありまして、この4人はですね、まあ、ほぼ同時代を生きたスイス人、チューリヒで活動していたスイス人ですけれども、この4人は、まあ、合同でですね、この雑誌、これは復刻版ですけれども、ノイエグラフィック、英語でニューグラックデザインとありますが、新しいグラックデザインはこういったものだということをですね、雑誌を通じて啓蒙しようとしたという4人組になっています。まあ、この構成的ポスターというのはかなり個性的な表現スタイルを持っていますが、そういったスタイルこそが新しいグラックデザインなんだと、まあ、そういったことをこの4人はですね、主張したかったわけです。この4人がですね、雑誌を出したのはですね、この非常に特徴的な表現スタイルが新しい時代にふさわしい、つまり第二次世界大戦という惨劇が、まあ、世界の共通体験としてあったわけですが、まあ、それ以降の新しい世界を築く、まあ、にふさわしいグラックデザインだということを確信していたわけです。まあ、そういった、まあ、理想主義的な、まあ、姿勢というかですね、精神のもとに戦後の、構成的ポスター、構成的デザインは出発したと、まあ、そういったことが言えるかと思います。この展覧会はですね、全体として3つのチャプターに分かれています。まあ、第一章で取り上げるのはスイス派ですね。スイスで生まれたグラックデザイン、構成的なグラックデザインをこのポスターを通じて辿ることができるようになっています。第二次世界大戦のこの惨劇に対して、グラックデザインを通じて新しいコミュニケーションの在り方を追求したという動きがスイスで起こったわけですけれども、まあ、それがなぜスイスで起こったかというと、スイスは永世中立国ですけれども、第二次世界大戦を非常にちょっと距離を置いたところで、ヨーロッパの中で見ることができたと、そういうことがあったかと思います。でここに掲示されているのは、1920年代からですね、70年代にかけてのスイスの構成的ポスターになっています。いずれもですね、先ほど取り上げた4点で、まあ、指摘したようなですね、幾何学的な抽象形態というものが画面という四角形、矩形の中で響き合っているということ、サンセリフ体を使うということ、図像と文字がほぼ区別なく、画面を構成していること、たとえそれが写真を用いていたとしてもですね、まあ、そのフォルムに対する高い意識というものが、まあ、見受けられる、そういったところに大きな特徴があるかと思います。まあ、こういった系譜がスイスでは、戦前から続いていて、特に戦後になって、まあ、大きく花開いたということがあるわけです。ヨゼフ・ミューラー・ブロックマンは、まあ、23年間にわたってこういった、音楽界のポスターを制作し続けて、し続けたことで知られています。すべて音楽という目に見えないものを、まあ、色と形で表現しようとしていると、まあ、そういったポスターになります。で例えばこちらのポスターは、ストラヴィンスキーとベルクとフォルトナーという3人の音楽家の名前が大きく載っていますが、この3人のこの楽曲を演奏する音楽会のポスターになっていると。で見てみると分かりますが、長方形の矩形がですね、垂直方向に交差して、画面上に現れているのが見て取れます。まあ、その大きさですとか太さが変化して配置されているんですけども、それによって音楽の持っている空間性ですとか響きが、まあ、見事に表現されているんじゃないでしょうか。でもう一つこの注目してほしいのはですね、こちらのポスター非常にこの象徴的 なんですけれども、この直行線ですね、垂直に交わるという線がですね、まあ、いくつもこの画面上に走っているのが見て取れるわけですが、この垂直線にこの寄り添う形で文字がレイアウトされているということですね。まあ、考えてみれば文字というのは水平方向に並んで垂直に折り返していく、横組の場合は、縦組だとそれは真逆になるだけですけれども、まあ、そういった性質を持っているわけですけれども、そういった文字がどのように並ぶかという性質と、この画面のこのメインモチーフであるこの水平垂直に交わったこの線ですね、これが非常にこの完全に同じ理屈になっているといいますか、同じ方向性を持っているゆえに文字と幾何学的な形態というのが完全に調和しているということが言えるわけです。でこれがまあ外観上の大きな特徴になっていて、まあ、構成的、非常に構成的であるというふうに言えるかと思うんですが、まあ、もう一つ指摘しておきたいのはですね、まあ、取り扱われている情報の内容です。まあ、これはこのポスターに限らず全てのポスターがそうだと言えるんですけれども、まあ、ここに掲載されている情報、
例えばストラヴィンスキー、ベルク、フォルトナーとあって、トン・アレグロッサー・ザール、会場ですとか会期ですとか、あるいは指揮者、ソリスト、演目、まあ、そういったものが掲載されてるんですけれども、見てみるとどこにもですね、一般的ないわゆる宣伝広告にあるようなキャッチコピーがないわけです、まあ、全て客観的な情報、データだけが掲載されている、まあ、そういったところに、スイスさんのこの非常に際立った特徴が現れていると言えるかと思います、まあ、そうすることでですね、客観的な情報だけを伝えることによって、中立の立場から、まあ、これは現代のマスメディアの基本理念にもなっているわけですけれども、中立の立場から情報を伝達するんだという意思が、まあ、非常にここに見て取れるということをちょっとしておき指摘しておきたいと思います。まあ、全てのポスターに関して同じことが言えると、まあ、そして全てのポスターが、まあ、こちらはちょっと違うんですけれども、色と形で音楽という目に見えないものを表現しようとしていると。こちらの部屋はですね、チャプターが変わっていまして、第2章といいますが、歴史的ダイナミズムということで、今見てきたポスターというのは基本的にはこのスイスで生まれたポスター、しかも、まあ、戦前というに作られたものはほとんどなくて、戦後に作られたものが中心なんですが、構成的ポスターの源流には構成主義があるわけですけれども、まあ、その構成主義、1920年頃に登場するんですけれども、まあ、構成主義の源流として、どういったものがあったのかということを歴史的ダイナミズムとして、題して見せています。で、こういったこのチャプターがですね、今回の展覧会では、断続的に入ってくることになります。で、この部屋で、紹介しているのはロシア構成主義とバウハウスということで、ロシア構成主義を代表する、幾人かの作家、バレンチア・クラーギナ、シュテンベルク兄弟の、ポスター、そして先ほど見たスイス派のポスターと、まあ、非常に似通った表現になっていますが、バウハウス系の、まあ、表現のスタイルを持つポスターというものを取り上げています。で、いずれもですね、この例えばこれなんかは、隠れ家を旅する6人の旅というポスターになりますけれども、まあ、写真を使っていますが、まあ、こういったこの幾何学的なパターンというものが、女性のこの胸のところに入っていますけれども、こういった幾何学性というものが、画面の中に入ってくるというところが特徴になっています。これなんかも、カメラを持った男という、まあ、ジガベルトルフによる、まあ、非常に著名な実験映画のポスターですけれども、まあ、この街の捉え方が非常に幾何学的になってますね。まあ、こういった、幾何学性、というものが戦前から登場したということが、見て取れるようになっています。まあ、こういったこの幾何学性が、戦後に受け継がれるわけですが、スイスと大きく違うのはですね、まあ、非常に画面の作り方が大胆というか力強いところですね。まあ、こういった力強さがどこから来ているかというと、まあ、非常にこの理想主義的な、姿勢を、持っていたんですけれども、特にこのロシア構成主義に関しては、まあ、革命を起こしてソビエト連邦を建国するわけですけれども、そういったまあ実際のこの政治的な革命に結びついた、まあ、ユートピア主義といいますか理想主義が、まあ、その背後にあり、まあ、非常にそれが、まあ、露骨に出ているというか、まあ、力表現の力強さにつながっているということが言えるかと思います。まあ、階段の踊り場にも、まあ、2点ポスターが、リアルトポスター、パールローゼのポスターが飾られています。アールデコスタイルの邸宅にですね、この構成的なポスターというのが微妙なハーモニーをこの醸していると。2階でもですね、まあ、構成的なポスターが、出迎えてくれるわけですが、やはり同じくスイスの、バーゼルで活躍していたデザイナーたちによるポスター、エミール・ルーダー、ロベルト・ビューヒラーのポスターが掲示されています。まあ、この構成的なポスターというものがスイスで登場するんですが、その後どういった発展を遂げていったのかということが、見渡せるような展示構成になっています。
この構成的ポスターなんですが、非常にこの特徴的な表現スタイルを持っているんですけれども、もともとはですね、この戦前のロシア構成主義にルーツがあり、そこからの派生系としてバウハウスなんかがあるんですが、特にこの構成的なポスター、こういった表現スタイルのポスターに大きな影響を及ぼしているのはデステールですね。モンドリアンの絵画なんかが非常に著名ですけれども、デステールのムーブメントからこのミニマルな表現スタイルというのをこの受け継いで、ブラジル出身の彫刻家であるメアリー・ビアールによる、構成的なポスター、非常にこのブラジルのこの建築をテーマにしたポスターですとか、そこにあるのはパンエア・ド・ブラジルのポスターですけれども、これはここまで極限にミニマルにすると伝わりにくいっていうところまでいくわけですけれども、アーティストによる実験的なポスターということで、非常に著名なものになっています。でこういった構成的なポスターが持つ一つの特徴としての、芸術的な表現ということで言いますと、先ほど取り上げたメアリー・ビエイラですとか、オプアートの画家として著名な、アルミール・マビニエですとか、そういった、作家たちがですね、どのようなこの表現を追求したのかと、ポスターのというメディア媒体の上で、そういったことが見渡せるようになっています。でこちらの部屋に掲示しているのはオトル・アヒアというグラフィックデザイナーによるものなんですが、オトル・アヒアはですね、こういったやはり構成的なミニマルで幾何学的な表現スタイルで非常に著名な、デザイナーなんですけれども、最もこの有名なのはですね、こちらの向かいに掲示されてますけれども、こういったこのミュンヘンオリンピック、1972年に開催されたミュンヘンオリンピックの総合デザインを手掛けたことで、非常に著名です。ここに掲示されているのはミュンヘンオリンピックで使用されたピクトグラムの一覧になっています。ピクトグラムというのも非常に簡略化された表現なわけですけれども、その簡略化された、絵言葉といいますか、絵文字を使った、コミュニケーションを、図ったわけですね。東京オリンピックがピクトグラムをこの競技アイコンに使った最初のオリンピックゲームなんですけれども、オトラヒアはそれをさらに洗練させて、提示しています。そうすることで絵を言葉として使うといいますか、言語を超えたコミュニケーションを可能にするということを目指しているわけです。この、3人はですね、全て、ウルム造形大学という学校にゆかりのある人物たちです。ウルム造形大学は1953年に開学する、ドイツのウルムに開学した学校なんですが、そのゆかりのあるデザイナーや作家たちをウルム派と総称することがあります。グラックだけじゃなくて、特にプロダクトが有名なんですけれども、プロダクトや建築、テキスタイルにわたる、総合芸術大学として開学されたところです。で、オトライヒャーは、その第2代目の学長を務めてるんですけれども、アイヒャーの奥さんはですね、ナチスドイツに妹がですね、虐殺されたという暗い過去を持っています。その虐殺された、兄弟たちのためにですね、この基金を設立して、そこで出来上がった、寄せられたお金をもとに改革したのがウルム造形大学であると。先ほどのスイスは永世中立国の立場から新しいコミュニケーションとはこうあるべきだということを提示したわけですが、ウルム造形大学はもうその出発点からですね、第二次世界大戦という惨禍を引き起こした全体主義に対する、一つのアンチテーゼをこの提示することを目指していたわけです。その一つの答えとしてですね、こういったピクトグラムがあったということがあるわけです。では続きます。こちらに、掲示されているのはマックス・ビルによるポスターです。スイス工作連盟の直販会の告知ポスターですね。今でいうこのグッドデザイン運動の孔子と言えるような運動がスイスにあったんですけども、そのポスターとなっています。マックス・ビルはこういったこのデザイン運動の先駆けになるような、活動だけじゃなくて、先ほど見たような、芸術的な傾向を持つ構成的なデザインというものの道筋を切り開いた人物でもあります。先ほど取り上げた紹介した、ウルム造形大学の初代学長でもあります。では続きます。このようにですね、この2章にあたる歴史的なポスター、戦前のムーブメントというのが
まあ、建物のこの間取りを生かしながら合間合間に入ってくることが、まあ、この展覧会の、まあ、特徴になっています。エルリシスキー、まあ、ロシア構成主義を代表する、作家デザイナーですけども、エルリシスキーのポスターやここではですね、次の部屋に掲示されていますけれども、まあ、戦後の文字デザインといいますか、文字をいかにレイアウトしいかに配列するかと、戦後のタイプグラフィーに非常に大きな影響を与えた、まあ、戦前から大きな影響を与えてたんですが、ヤン・チヨルトのポスター、非常にこの著名な、作家ですけども、これなんかも構成主義者展と呼ばれる、まあ、構成主義、戦前の構成主義のムーブメントを告知するポスターとして、これ1937年のポスターですけれども、非常にこの戦後のデザインと見まごうばかりのミニマルの極致を言っているような、まあ、そういったデザインになってますが、まあ、そういった歴史的なポスターが掲示されています。続きます。こちらは、マックスビルが手掛けた、ポスター群ですね。非常にこのマックスビルというのも彫金、建築、プロダクト、グラフィックと、まあ、非常にマルチな活躍をした、まあ、そして画家でもありますが、まあ、現代のレオナルド・ダ・ヴィンチと呼ばれることもあるそうなんですけれども、作家ですね。まあ、非常にこの歴史的なところがあるというのも面白いところだと思います。まあ、こちらも全てこれ、第2章の、として取り上げているんですが、戦前のグラフィックデザインです。スイス人なんですが、バウハウスに学んだスイス人のデザイナーたち。こちらにいるのは、バウハウスの学生であり後に教師となったヘルベルト・バイヤー、バウハウスのマインドを後にアメリカに持ち込んだグラフィックデザイナー、まあ、そういった歴史的な作家デザイナーたちのポスターが、一堂に会していると。こちらも同様になります。フランス人による、構成的な戦前のポスターですね。こちらもそうです。さらに遡って、まあ、構成主義の源流といえば、まあ、キュビスムに多分行き着くことになると思うんですが、キュビスムの傾向を感じさせる、画家によるポスターですとか、もうそういった歴史的な名作が数々、掲示されていると、まあ、以上でですね、元ある旧館でのこの展示はここで以上となるんですけれども、まあ、こういったこの戦前からのムーブメントというものが、ね、新しい時代の新しいコミュニケーションの在り方を追求するというムーブメントがあったということです。基本的には1920年代から60年代まで、まあ、そして一部が70年代かかっていると、そういった一つの歴史的なムーブメントを一望できるというものになっています。階段を降りると、新館に向かう通路に続くんですが、まあ、ちょうどその端境のところに、デジタルアーカイブのコーナーが、設けてあります。まあ、パソコンが2台しつらえてあって、まあ、こちらを通じてデジタルアーカイブが、閲覧可能になっています。このデジタルアーカイブは、多摩美術大学と、株式会社武雄さんが1998年から、構築を続けているものでして、それぞれのポスターにこの登録された用紙ですとか書体ですとか、それから印刷の版式、印刷の種類などが閲覧可能になっています。この展覧会の企画が具体的に始まる以前からすでにこのデジタルアーカイブはあったわけですけれども、このデジタルアーカイブを通じてポスターを閲覧するということが展覧会のコンセプト、歴史的な総体としてポスターを見るというコンセプトに少なからず影響を与えています。この竹雄ポスターコレクションのデジタルアーカイブなんですが、一般公開はされていません。ですのでこの展覧会を通じてのみの現状では公開となっています。でここから最後の章になります。こちらは新刊になります。
新刊では、旧刊、先ほど見てきた旧刊から新しい時代を迎えてビジュアルコミュニケーションがどのように変化したのかということを見ていきます。まあ、こちら、第3章はコミュニケーションのありかということにしているんですけれども、ここまで見てきた構成的なポスターの傾向、それは非常にこのシンプルな画面構成で、かつこのテキストを主体にして客観的で中立的な情報を伝えるという傾向のポスターがほとんどだったんですけれども、そういった傾向がですね、崩れてどうなったのかということを見ていくことになります。なぜ崩れたかということなんですけれども、特に1960年代以降ですね、1945年に第二次世界大戦が終戦を迎えるんですけれども、終戦後50年代に入ると東西冷戦構造が明確になっていく、やがて朝鮮戦争、ベトナム戦争が起こる、国というものをこの信じて、活動するということが難しくなっていく、さらに、それ以前から続いていた公民権運動ですとか、フェミニズム運動ですとか、さまざまな価値観というものが登場することで既成の価値観が崩れていく、そういったことが起こったわけです。そうなってきたときに、それまでの中立性ですとか客観性ですとか、そういった価値観を維持することが難しくなってしまった。そういった中立性とか客観性といった価値観そのものが疑われる時代に入ってしまった。そうなってくると、そもそもの話として、そういったことを伝えるということ行為自体に疑いが差し挟まれる。それによって、それまでのデザインを継続することが難しくなったわけです。それによってどういった変化が起こったのかということをこれから見ていくことになります。年代としては1970年代以降のポスターが中心になります。こちらのポスターなんですけれども、ウォルフガング・ワインガルトというスイスのドイツ生まれでスイスで活動したグラフィックデザイナーが手掛けたポスターなんですけれども、クンストクレディトという展覧会のポスターになっています。クンストクレディトというのはこちらに見えますけれども、バーゼル市、スイスのバーゼルが用意した芸術基金ですね、芸術家の活動を支援する芸術基金があるんですけれども、その芸術基金の助成を受けた芸術家たちがそれによって作った制作した作品を展示するというものになっています。で、このポスターはもう新しい時代のこの幕開けを象徴するようなポスターになっているんですけれども、まずこのテキストですね、クンストハレバーゼル、バーゼルのクンストハレで開催される、タイトルはクンストクレディトである、1976年から77年にかけて助成を受けた芸術家による作品であると。アウステリングっていうのは展覧会のことですが、基本的にこのテキストを通じて必要な情報を伝えるというスタンスは同じです。さらに言えば、ここまで来た多くのポスターと同じ活字書体を使っています。つまり同じ素材を使ってデザインされているんですが、全体のこのポスターから受ける印象っていうのはそれまでのポスターと大きく違っているということが言えると思います。それは一つ一つ見ていけば、こういった文字がですね、ぼかされたような形で、特殊な効果を与えられて、なおかつこれまでなかったようなあり方ですけれども、これバーゼルのクンストハレの建物ですが、それに組み合わされて、不可思議な直接関係のしない多様な解釈を許すイメージというのが、ブリコラージュのようにして画面にレイアウトされている。何か一つの情報を、明確に伝えるということではなくて、さまざまな解釈の余地、多様な解釈の余地があるということを許すような画面構成になっています。一つのことを明確に伝えるのではなくて、そういったこの多様な解釈を許すということが、この時代以降ですね、この重視されるようになったわけです。それまでのように客観的で中立的な情報を伝えるということが不可能であるならば、もうこのような多様な解釈を許す方向に行くしかない。さらにそれを可能にするためには、芸術家が、作家がですね、デザイナーが自分の感性に基づいて自分の解釈で伝えるべき情報をこの提示する、それしかないと、そういった発想の転換があるわけです。それまでのこの画面の構成の仕方だとか画面の複雑とですね、それまでのシンプリシティっていうものが、ここでは捨て去られているということが言えるんじゃないでしょうか。で、ワインガルトはですね、こういった、ポスター制作をこの手掛ける以前に、活字活版工場で、職工として職人として活動していたと
いうこの経歴の持ち主でして、その後、学校の教員を務めるということをやった人物でもあります。非常にこの学校の教員としてワインガルトは数多くのこの優れた学生というのを育てたことでも知られています。そういった意味でも作品を通じてだけではなくて教育活動を通じてもワインガルトは後世に非常に大きな影響を与えたと。ここにこの掲示されているのは全て、ワインガルト この手になるポスターなんですが、それまでのこのミニマリスティックな作品の傾向とは大きく違った多様な解釈を許す非常にこの作り手の芸術的な感性が打ち出された作風になっていることがわかるかと思います。全てここら辺にあるのは、クンストクレジット展ですね。それまでのこのスタイルと明確に違った表現を打ち出していると、例えばこれなんかはその私は、2006年にバーゼルスクールオブデザインという学校で、ワインガルトを教えていたんですが、少しだけワインガルトのところで学んだことがサマースクールであるんですけれども、例えばこれはスイスのポスター広告について取りまとめた1900年から1983年までのポスターを取りまとめた出版物があって、その出版広告ポスターになっています。ここにこのマッターホルンが、このマッターホルンを作るにあたって手目の前でですね、このティッシュペーパーを1枚こうやって引き抜いて、で引き抜いたティッシュペーパーをハラハラハラと机の上にこの落とす、そうするとティッシュペーパーっていうのは柔らかいですから、不定形の形の状態で、ちょっとした山のようになってこの机の上に、落ちるわけですけども、その状態で、ワインガルトはですね、私はここにマッターホルンがあると思ったと、何を言ってるんだと思いましたけれども、その状態を今度ワインガルトはですね、実際の制作にあたってはコピー機のこのガラス面があって、読み取り面がありますけれども、そのコピー機のガラス面にそのティッシュを何枚も落とすと、でその状態で蓋を閉じないでコピー機をかける。そうするとティッシュっていうのがこの、ふわふわっとこのガラス面に柔らかく乗った状態で光が当たるわけですから、光がこの強く当たるところと弱く当たるところで分かれるわけですね。そうすると不定形のパターンというものがコピーされるわけですけど、そこからマッターホルンを探し出したマッターホルンをハサミで切り取ってレイアウトして、雲の写真とこの組み合わせてコラージュをして画面を作ると、非常にこのそれまでの非常にミニマリスティックな傾向の作品とは全く違ったスタンスで作品を作ってるわけですね。もうほとんど絵を描いたり版画を作ったりするのと同じような感覚で制作しているわけです。そうすることによってワインガルトは自分の個性を非常に強く打ち出した個性が多様な世の中にフィットしていくわけですね。自分の個性を出すということは結局は世の中の多様性を確保するということにつながっていくわけですから、そういったことをうまくワインガルトは、やる。でそれが学生に伝播していくわけです。こちらにあるポスター、これはワインガルトの教え子が手掛けたポスターなんですけれども、エイプリル・グレイマンというですね、アメリカ人で、スイスにワインガルトの下で学んで再びアメリカに戻って、グラフィックデザイナーとして活動した非常に著名なグラフィックデザイナーなんですけれども、女性なんですが、によるポスター群です。基本的にですね、こちらのポスターもですね、ワインガルトと同じようなスタンスが見て取れます。基本的には同じ傾向というか、同じ潮流の中でスイスという土地で続いた、継続したこのデザインのこの歴史の流れというのがあるわけですけれども、もうすでにですね、この中立的であるとかミニマリスティックに伝えるとか、あるいはこの画面の形を意識するとかですね、そういった既存の価値観というのがもうすでにここにはありません。そうではなくて、もうエイプリル・グレイマンという一人の非常に感性豊かなアーティストがですね、与えられた伝えるべき情報をいかに伝えるか、そこで試行錯誤して、画面を構成していく、そういったスタンスが非常に前面に押し出されたものになっています。そうすることでその時代のコミュニケーションにフィットしようとしたわけです。コミュニケーションは可能かという問いがなければ、こういったことは行われなかったと、そういったスタンスをワインガルトから受け継いだわけですね。この中で最もこの説明しやすいのはですね、このエイプリル・グレイマンが手掛けた、これはポスターといいますか、デザインクォータリーという雑誌のデザインを任されて、雑誌のデザインを任されたのに一枚刷りの大きな紙にこの雑誌の内容をまとめたという、そういった作品になっているんですけれども、本当にコラージュといって
そのものだと言っていいかもしれませんが、さまざまなイメージが複層的にこの画面の中で構成されることによって、多様な詩のような多様な解釈を許す、そういった作品になっています。こういったコミュニケーションの方法論といいますか、自分のこの感性を前面に押し出すことでアピールしようとする、そういったスタンス、そういったものが非常にこの新しいわけですね。このポスターはですね、マッキントッシュの普及を背景にして制作されています。どういったところはそういった、どういったところにそれが現れているかというと、画面全体を見ると、すぐ分かるかと思うんですが、ピクセルがそのまま大きく印字されているわけですね。これは当時のこのコンピューターの性能が低かったから、こうならざるを得なかったということもあるんですけれども、コンピューターを使ってテキストと図像、文字と図像を同格に扱うことができるようになったということで、こういった傾向が非常にこの高まったということが言えるかと思います。こういったデザイナーがどうやってコミュニケーションを取るかというこの考え方に違いが登場したのと同時期に、新しいこのデザイン媒体というかデザインツールが登場したことで、その潮流が加速化したということがあるわけです。これはそういった新しい時代の到来を予告するという点でも非常にこの歴史的な作品になっているかと思います。ここにですね、このマッキントッシュの画面がスクリーンショットとしてあるんですが、このイメージは 289KB のデータ容量ですというふうにこの記載されています。今現在このスマートフォンなんかで写真撮ると4メガとか8メガとか、簡単にこの1枚の写真がそれだけの容量を持つわけですが、これはその100分の1とか200分の1のこのデータ容量になっていると。では次に進みます。このエイプリル・グレーマン以降ですね、このコンピューターを使うことが一般的になった時代のデザイナーの作品が基本的には掲示されています。こちらはジャン・ブノア・レヴィが手掛けたポスターになっていまして、非常に大写しになったこの写真を主体にしたポスターになっていますが、さまざまな、なんていうんですかね、やはり異なるイメージを画面上に置いて、それが明確なメッセージを伝えるというよりは多様な解釈を許すと、そういった画面の構成になっていると思います。で、このこれまで見てきたポスターの中で、こういったサイズの、このサイズのポスターがたくさん登場してきたと思いますが、これはスイスのポスターに特有のサイズです。世界フォーマットと呼ばれるものです。スイスというのは観光立国なわけですけれども、スイスのこの観光立国としてたくさんこの、頒布していた絵はがきがあるんですけど、絵はがきの整数倍のサイズになっています。で、このジャンブノア・レヴィはですね、この世界フォーマットとそれを言って、やがてそれがドイツの工業規格になって、今現在の A 版 B 版 C 版という用紙の寸法の規格がありますが、それに発展していくんですけども、ジャンブナ・レヴィはその世界フォーマットに非常にこだわってデザインをしたデザイナーとして知られています。ジャンブナ・レヴィもワインガルトの教え子です。そういったこの歴史的な大きな流れはあるんですけれども、基本的にはですね、この最終的な新刊に掲示されているポスター群というのは、それぞれのデザイナーがそれぞれが持っている感性を非常にこの強力に生かしながらデザインしたものというふうになっています。この中で、ワインガルトの影響力ということで言えばですね、このこちらのポスター、これはオクタボというこの雑誌の広告ポスターなんですが、オクタボというのはデザイングループの名前でもあるんですが、オクタボのこのメンバーですとか、あちらにありますけれども、ウィリー・クンツ、スイス生まれで、アメリカで活躍したデザイナーですけど、ウィリー・クンツのもやはりですね、ワインガルトの同僚となっています。ワインガルトの影響力のもとですね、このデザイナーがどのようなスタンスでデザインするかということが明確に変わり、そういったこの新しいスタンスというものが、世界各国でに波及して、それぞれの国でそれぞれのこの表現スタイルを獲得していくというか、スタイルというよりはモードといった方が正確だと思いますが、さまざまなこの豪華絢爛な、それでいて混沌としたイメージ、図像と文字の風景が醸されるようになったわけです。その延長線上に現在のビジュアルコミュニケーションがあると言ってもよいかと思います。で、こちらの壁面はですね、展示の最後を飾るものになっているんですけれども、全部で
1章、2章、3章と、まあ、必ずしも連続した順番にはなっていなかったんですけれども、それぞれのチャプターで掲示したポスターというものが、まあ、一種の作品として一望できるような内容になっています。まあ、先ほど、まあ、冒頭からまあお伝えしていることであるんですけれども、まあ、1章では戦後のスイスで起こったポスターというものが中心に掲示されており、2章では、まあ、そのバックグラウンドとして、第二次世界大戦以前にはどういった傾向があったのかということが見れるようになっていた。そして3章では、まあ、いわゆる戦後世界というものがこの新しい時代に入りですね、多様性の時代を迎えて以降どうなったかということが一望できるようになっているわけです。観覧する皆さんにちょっと考えてほしいことはですね、この展覧会のタイトルとして20世紀のポスター、図像と文字の風景、ビジュアルコミュニケーションは可能かというふうなタイトルを掲げているわけですけれども、まあ、このタイトルをもう一度この思い起こしてほしいということですね。何かをこの人に伝えるということがポスターの役割だったとして、伝えるということだけで言えばもう変わる必要はないわけですね。例えばこの第一章で取り上げたポスターっていうのは非常にこの完成度が高くて、もうほとんど変える必要がないというほどの完成度で、今見ても美しいものばかりです。僕たちはこの暗黙のうちにですね、このビジュアルコミュニケーションっていうのが可能であるというふうなことを暗黙のうちに信じて生活をしているわけですね。でも本当に可能なのかどうかということを考えたときにですね、結局不可能だから、完璧な答えを出すことが不可能だから、ポスターというのは変わっていかざるを得なかったわけです。まあ、そういったことを考えたときにですね、ビジュアルコミュニケーションは可能かということは、まあ、移り変わる時代の中でデザイナーたちが視覚を通じて何かを望ましい形で伝えるということを、この試みたデザイナーたちが常にあらゆる時代において持っていた根本的な命題というか、根本的な問いとしてあったということが見て取れるんじゃないでしょうか。だからこそ時代、移り変わる時代の中でデザイナーたちはですね、一つのスタイルとしてシンプリシティを追求した極めた構成的なポスターということを、完成させた後にも、その後のこの時代がこう証明しているわけですが、多様な表現、多様な解釈を許すものに変化せざるを得なかったということですね。では以上見てきたようにですね、この1章から3章へのつながるこの流れというものが、どのようにして出来上がったのかということを考えたときに、やはり1章の1940年代から50年代にかけて、醸成されたスイスのこの影響力というのが非常に大きかったと言えるんじゃないかなというふうに思います。改めてこのスイスとは一体何なのかということを考えてみたときにですね、非常にこのミニマリスティックな表現ということでも非常に特殊ですし、それらのポスターに一貫して言えることとして、キャッチコピーがこの提示されていないということを最後に付け加えて指摘しておきたいと思います。基本的に見てきたポスターすべてですね、音楽会であれば音楽会の名前や誰がソリストなのか、指揮者は誰なのか、そういった客観的な情報ですね、誰が見ても同じように受け止められるような、そういった情報しか掲載されていないということに非常に大きな特徴があるかと思います。こういった客観的な情報だけを伝えるという態度がどういったところから出てきたのかということを考えたときに、やはり第二次世界大戦という非常に大きな惨劇があったと、戦争に関係したグラックに対する一つの対立構として提示されていたということがあるわけです。プロパガンダポスターではですね、アンクルサムなんかが非常に有名ですけども、見る人を指さすような形でまっすぐこちらを見据えて、君が君の力が必要だと言ってるわけですね。いわゆる命令系のポスター、命令系のデザインというのが盛んに出されていました。もうこうするべきなんだっていうことを、このもう答えが決まっている形で提出ポスターが非常に盛んに出てきたわけです。異なる立場でそれぞれが異なる正義を振りかざす、でそれぞれのポスターがそれぞれこの導く答えというのが国の利益に直結している、それがこの、高じて戦争という大、非常に大惨劇が起こってしまうということを、衛星中立国の国に暮らすスイス人たちは、誰よりも脅威として客観的に見る立場にあったということが、歴史的に見ればあるわけですね。そういったことを見てきたスイス人が出した答えが、
客観的な情報だけを伝えるというスタンスだったわけです。まあ、そうすることでスイス人たちの、スイス人のグラフィックデザイナーたちは民主的なコミュニケーションを実現しようとしたということがあったわけですね。要するにこのメッセージの送り手がこのその伝える情報に対する判断を受け手に委ねるというスタンスがそこにあるわけですね。そうすることによって情報メッセージの送り手と受け手、情報の送り手と受け手が対等な関係に立つということを実現しようとしたわけです。そうすることで民主的な関係っていうものをこのポスターを介した送り手と受け手の間に結ぼうとした。そうすることでそれまでのこの戦争を引き起こしたようなコミュニケーションのあり方ではなくて本当に対等な民主的なコミュニケーションを実現しようとした。民主的な戦後社会、世界平和の世界をこの世界平和をもたらす社会コミュニケーションをもたらそうとしたわけですね。まあ、その結果として、まあ、今の現代の目から見ればですね、非常に極端なまでにミニマルにこの仕立てられた。そして文字が非常にこの客観的な情報しか伝えない、非常にしかも視覚的に大きなこの役割を果たす、まあ、そういった独特の表現スタイルが跋扈することになったわけです。まあ、この影響っていうのはですね、非常に本当に世界的に大きくて、日本も非常に大きな影響を被り、まあ、その象徴として1964年東京オリンピックのまあポスターやデザインがまあ取り上げれると思うんですけども、まあ、そういった非常にこの理知的で、しかもこの情熱を内に秘めたポスターの在り方、デザインの在り方というものが構成的なポスター、特に戦後に関して言えばの出発点にあったということを、改めて指摘しておきます。私は本当にこれ以上優れたこのデザインのスタンスというのはないんじゃないかというぐらいに思ってるんですけども、どんなに優れたそれでも精神でも時代が変わればビジュアルコミュニケーションは瞬く間に不可能になってしまう。デザイナーたちはどんなにそのことを信じていようとしてもいたとしても伝わらなければ意味がないですから、やはり考え方を変えざるを得ない、まあ、そういったデザイナーたちの、まあ、絶え間ない戦いっていうものが奇跡として、まあ、この展覧会を通じて一つの美術館の中で一つの風景として、まあ、提示されているんだというふうに、まあ、そのようにして見てもらえるといいのかなと思っております。